木の十字架のペンダントの話。木の十字架のペンダントの話、これはまた私学生の頃の話ですけども、なんか服をね買いに行ったんです。服、洋服で、現在はその傾向がひどくなってますけども、その当時もね、服ってどこで買ったらいいんだみたいな、そういう感じがあったわけ。純粋な洋服屋っていうのはですね、なかなかないわけ。ジーンズショップとかは多少はね、ポコポコあるんだけども、純粋な洋服屋、ジーンズではなくてね、純粋な洋服屋ってのはなかなかないと。まあデパートとか行けばですね、紳士服売り場で、何か売ってるんだけども、そういうところはね、基本的には紳士服、大人の男性のスーツネクタイ、あるいは、休日に着るような、まあおっさんの着る服なんですね。だから若者がですね、その着るような服はなかなか置いてない。置いてあったとしても4種類が限られてるというかね。だから若者系の服、がたくさんあるようなビルがいいよねということでですね、でかい駅のそばのそういうね、洋服の置いてあるビル、そこに行きました。これ有名ね、本当有名で、多分名前を出せばね、みんな、ああそういえば聞いたことあるなみたいな、そういう洋服アパレル系の小売店が集まったようなビルに行きました。はい、もうねすごい昔の話なんで、今はもう変わってるかもしれないけども、まあ、とにかく、1階から最上階まで全部服屋、全部洋服屋、男性ものも女性ものもある。しかも紳士服が少なくて、紳士服っていうか大人の服が少なくて、若者系のカジュアルブランドがいっぱい入ったような、まさに私がその時求めていたような若者男性のカジュアルブランド、はい、そういう服なんですね。しかもジーンズショップではないというね。はい、でそこに行ってですね、いろいろ買ってこうと思って、Tシャツとか、シャツとかね、買いました。で、そういうところはね、意外と安いんだよね。意外と安い、凝った服でも意外と安く売ってる場合があってですね、まあ、安売りもあるだろうし、でパッと見るとですね、なんかこう白と黒のモノトーンの長袖のシャツ、まあ、デザインシャツですね、デザインシャツで、若干ですね、若干、ヨーロッパ調のデザインされたような、そういう、まあ、おしゃれなクールなシャツが、売ってあったわけ。結構安いと、あこれいいなと思って、なんかこう完全にフォーマルではないけども、まあ、カジュアルフォーマルよりのカジュアルみたいな、そういう時に着ていけるなと思って、山登りには着ていけませんけども、まあ、ちょっとね食事行ったりとか、まあそのね、服装コードがないようなとこでもですね、まあちょっと、おしゃれなやつでこうシャツいいなって思って、それをね買ってきました。でそれをね買って帰る時にですね、決め手になったのは、まあ、値段が安いってのもあるんだけども、なんかね小物がついてたわけ。小物、木のペンダント、木のペンダントで十字架のペンダント、これがね付属してたんですね。なんかね洋服におまけみたいな感じでペンダントみたいな、あるいはネックレス的なものとかがついた、そういうセットみたいなのがよく売ってたんですね、その時はね。女性はどうかわからないけど、男性のものでもですね、おしゃれなやつではですね、こう例えば腕のね、腕にはめるようなチェーンとかついていたりとか、はい、そういうのがセットでついているようなものもあったわけで、私これいいなと思って、木のペンダント、木でできたこう十字架といってもですね、そうですね、手のひらに隠れるぐらいの大きさ、ですから手に握って隠せるような、そういう大きさの小さな木の茶色のペンダント、これがついてたわけで、鎖みたいなのがついてあって、ペンダントとして胸にねかけられると、
で、シャツを着るときはこの木のペンダントもしてくださいよみたいな、そういう、まあ提案なわけですね。で、普段の私はね、その時も今もそうだけど、あんまりそういうペンダント的な装飾品は買わないんですね。男性だからっていうのもあるし、ちょっと恥ずかしいなっていうのもあるし、だからあんまりですね、それはしないと。でもセットで売ってあったものを買って帰るというのはやぶさかではないぞと、いうことでね、それを買って帰りました。で、ちょっとこうつけてみたりとかしてね、ですね、で次の日に T シャツ、他の T シャツが T シャツ着て、その上にペンダントを着てですね、ペンダントつけて、こう街に出たりしてましたね。でペンダントってね、胸のところでブラブラする、ちょっとなんか嫌な感じするんですね。ブラブラしてちょっと当たったりとかしてちょっと嫌なんで、例えばちょっと気になる時はですね、ペンダントを首元から中に入れて、つまり胸元の中に入れてしまうと、まあ大丈夫だと、いうことで、胸元の中にちょっと1、2時間に入れておいて、また出してブラブラさせたりとかしてましたね。で家帰ったらですね、なんか胸元のところがちょっと肌荒れみたいになってるわけ。 肌荒れというか水ぶくれというか、そういう感じになってるわけ。あれと思って、変だなと思って、なんかこすったりしたかなと思って考えたら、木のペンダントを胸元に入れていたなってことが分かったわけで、まあこれは原因かもしれないけど、まあいいやと思ってすぐ治りました。でまたですね、木のペンダントをつけるときがあって、それまたねブラブラして邪魔なんで、この中に入れて1、2時間で、また外で出して帰っている見るとですね、また胸元がこう肌荒れしてると、かぶれたようになってるわけ。あれと思って、私は前もかぶれたぞと思って、この木のペンダントを素肌につけたときにかぶれてるんだなということを思い出したわけ。でこれダメだと思って、多分ですけど木の塗料がかぶれの原因になってるのか、あるいは木の材質そのものが原因になってるのかよくわからないけども、まあとにかくこの木のねペンダントを素肌につけて長時間いると肌がかぶれると、だから私にはこれ合わないんだってことで、早速ね廃棄しました、捨てました。今ではね呪いのペンダントと呼んでますが、こう肌に触れるとかぶれてしまうというね、そのペンダントですね。まあそのせいもあって現在もですね、私はペンダント、男性ですからね、例えば胸元につけても、この首にかけてもおかしくないような、例えば軍隊の認識表みたいなレプリカですけども、そういうのあるよね、ああいうペンダントネックレスとか、あとまあ十字架とか、あとただ単に金のネックレスとか、男性がつけてもおかしくないような装飾品、ネックレス系の装飾品、それはねつけないようにしてますね。なるべくつけないようにしてます。買ってないし、誰かからもらったとしてもつけてませんね。